まずは内股につなげてきました。そうですね。そして背負い投げ一本勝ち。井上。
選手だったんですが、1分38秒ご覧の背負い投げ。そうですね、場内沸きましたね。去年 のアジア選手権では鈴木に打ちませんか。さあ引き手を取ってまた内股に行こうというところ、場外際内股、井上康生今掴みました。そしていきなりの内股一本、最大のライバル鈴木啓司にこの内股、井上康生